はい、皆さんこんにちは。榊篤でございます。CNN というですね、アメリカのもともとテレビニュースをやって24時間のニュース、テレビニュースサイトでしたね。タイトルのテレビ局なんですけどもですね、日本語サイトを作っていただいてます。こういうですね、記事が出てました。29日ですね、ちょっと前ですけども、韓国は働きにくいクエスチョン、現在自動車の事例から見る韓国の労働環境ということでですね、ちょっと読みますと、ファン・ジソンさん52が韓国自動車メーカー現代自動車で組み立てラインの仕事を始めた22年前、22年、も30歳の時からやったんですね。ファンさんのような女性の労働条件は厳しかった。女性用トイレは不足し、女性技術者は社員としてでなく人材派遣会社から請負業者として派遣されていたため、フルタイムで働く男性社員よりも賃金が低かったとファンさんは回想する。実際、韓国金属労組によると、現代自動車が1967年の創業以来、韓国で女性工場労働者を初めて直接雇用したのは今夏のこと、この夏のことですね。同社は7月、6人の女性技術者を採用した。わずか6年前に社員になったファンさんにとって、それは不本意ながらようやく勝ち取った勝利のように感じたという。会社が決断を下したのは社会的圧力は無視できず、今回の採用をアピールしたかとなろうとファンさんは CNN に語った。労働組合や活動団体は長年にわたり現代自動車に男性優位の現場におけるインクルージョン、包括性を改善するよう求めてきた。経済協力開発機構の加盟国の中で賃金格差が最も大きい国の一つである韓国で、今回の雇用に関するニュースは男女間の賃金格差について幅広い議論を引き起こしてきた。ちょっと飛ばしますね。靴工場を退職後、海沿いの都市ウルサンにある現代自動車で働き始めた2児の母であるファンさんは、新たなスタートを切る準備ができていた。22年前の話ですかね。ファンさんの最初の仕事は主にドア枠に黒いテープを貼るという比較的単純な作業だった。その時はですね、日本円で15、6万円なんですって。で、今はですね、22、3万。その当時ファンさんは15、6万でフルタイムの男性は22、3万、同じ仕事してたんでしょうね。その女性だからといってで、ね、同じ仕事をしてるのに給料が安いっていうのはそれは嫌ですよね。現在フルタイムの女性社員は男性と同じ賃金をもらっているという、そうでしょう。ファンさんが働く施設には女性用トイレが増設されたほか、女性用シャワーもあると。よかったやん。女性の労働者も増え、ファンさんが勤務する工場では従業員3600人のうち90人が女性って、少ないな。日本の方が幾分ですね、改善されてるかも分かりません。最後の方行きましょうか。活動家らは問題の一つは企業が女性の扱いについて透明性を欠いていることだと指摘する。労働組合によると公的機関は詳細な男女比データを開示することが法律で義務付けられているが、民間部門はそうではないと。3月の記者会見では複数の労働者団体が活動家団体や労働者団体や活動家団体が企業に対し採用活動に関しもっと率直になるように求めた。この辺でやめます。貼っときますんでね、割と突っ込んだ記事ではないかなと思います。愉快なお隣さんでね、一番の問題はいつも申し上げるんですけども、出生率なんですね。女性や子供を産む率がですね、 OECD 最低 0.7 台ですね。その 0.7 台も今さらに危うくなってる感じがします。日本は 1.2
78です。あんまり人のこと言えませんけど、まあお隣よりだいぶマシです。でね、いつも言うことですけど、何よりの違いは、日本の女性はですね、ほぼですね、子供を産んで育てたいと思ってる人が大多数だと思うんですね。ただですね、経済力のあるですね、人とですね、結婚できないから産まないという人もいますし、シングルでも育てるんやみたいな人もいますよね。あんまり関係ないですけど、お医者さんと喋っているとですね、お医者さん同士で結婚するでしょう。で、するとやたらと離婚が多いんですって。なんで離婚するかと言いますとですね、普通夫婦喧嘩したら、もうやめろとか、いや、もう別れろとかって言うでしょう。でも、いろいろなことを考えたらですね、別れる方が得意だと思ったらですね、思いとどまる場合があるでしょう。女性の場合、女性医師の場合ですね、もう離婚とか言うてもですね、自分で食うていけるやん。波のその辺のおっさんのですね、倍や3倍ぐらい稼げるわけですよ、女性の医師でも。もちろん医師に男女差別なんかないですからね。だから多いんちゃうかというふうに、私が話した人は言うてましたけど、やっぱりね、経済力は一つのキーなんですね。で、伊藤忠という会社がですね、伊藤忠のあの青山のですね、あのビルの中で働いてる女性の合計特殊出生率と出したら 1.97 やったんですよ。もちろん託児所からね、何から何まで全部完備してるんですよ。伊藤忠ですから。つまりね、経済問題なんですよ。日本の場合は。ね。ところが、お隣さんの場合ね、経済問題プラスがあるんですよ。何かというと、家庭問題です。ものすごくですね、男尊女卑なんですね。あれ朝鮮半島全体そうです。北ではヨジョンさんが、いやですね、兄貴のですね、ブーを超えられないのは、やっぱりですね、男女のその格差というふうに言われています。完全にヨジョンさんの方が賢いんですって。まあ、そんな感じですよね、見てたらね。そしたら女性がね、トップに立ちゃええやんというふうになるでしょ。別にヨーロッパではですね、女性がトップ当たり前なんて、イギリスもちょっと前は女性でしたし、今のイタリアも女性ですし、フランスは女性いなかったのかな。ドイツはメルケルやったでしょ、ちょっと前まで。当たり前なんですけど、いや、もう中国や韓国は無理ですね。で、日本はですね、いけると思うんですけど、ただ人材がね、ふさわしい人材がいないっていうだけの話があって、まあそれは置いといてですね、それでやっぱりね、お隣さんってね、女性というものに対して、基本的に男尊女卑なんですよ、あの国で。それがベースなんですけど、建前だけ男女平等とか言うてるんですよ。まあ日本も幾分そんなところはありますけども、でも日本はだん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 建前がですね、実際になっていきつつあるでしょう。これで役員に女性を入れろとかって言ってますけど、あんなんね、どうでもいい話ですよ。実力がある人がなればいいわけだって。女性で実力のない人が何人こういてもですね、役人にはできま、役員にはできないでしょう。今の内閣もそうですよ。無理っくり女性入れてますけど、まあ上川さんなんか優秀ですけどね。もう一人のあれはいきませんね、あゆこは。数合わせでね、女性を入れる必要は全くないんですよ。でもお隣さんはね、数合わせもしない。基本的にね、女性は家で家庭を守るみたいな、まだそういうあれがあるみたいなんですよ。で、家の中にいるとですね、いわゆる姑がおって、それにいじめられたりするわけですよ。で、DV 発生率は7割、8割と言われてます。旦那帰ってきたら殴られるわけですよ。そんな家庭に入りとないやん。そうでしょう。で、まあ、ソウルにはね、ディンクスみたいな、そういう方々もいらっしゃるようですけど、まあ、そんな一部でしょうね。ね、だからやっぱり、お隣さん、女性強いですけどね、日本より見てると。やっぱりそういった中でですね、男と形で張り合ってこう生きていかなあかんから強くなるんでしょうね。仕事をしてる女性、強い感じがしますけどね。皆さんも韓流ドラマを見てるとそういうの感じませんかね。私、いつも強いなと思って見てますよ、韓流を見る。まあ、めったに見ませんけども。はい。でも少しずつ改善されてるということでございまして。そこが改善されないとですね、私はですね、あの国はですね、このまま沈んでいくんちゃうかなと。別に沈んでいってなくなってもね、全然気にしませんけどね。気にしませんけども、問題の深いところは女性というところにあるんちゃうかなと、お隣さんのね。一番ネックは女性というところにあるんちゃうかなといつも思っています。はい。ということで、そんな一面を表している記事でございます。CNN。
女性は働きにくい現代自動車の事例という記事をですね貼っておきますんで、興味ある方は読んでみてください。はい、皆さんどうもありがとうございました。